こんにちは、こんばんは、おはようございます。ギコちゃんです。ふわー、さあ新ガチャ来たな。ついに来たな。あ、なんかクエストも来てるな。ナーガ、これはね、このガチャの撮影が終わった後に撮影して動画を撮ります。先にやんなくちゃいけないことがある。第一と命のベーダ、昔うちにアーユルベーダっていうなんか分厚い本があったな。なんかお母さんが持った気がするんだ。まあよくわかんないけど、まあとりあえず一回555ってことだからシングルガチャを引かずに引こうかな。シングルガチャ引こうかと思ったけどやめた。うん、なんかキリがいい。じゃあレディゴー。まずは10連目いきます。狙うキャラクターはサラスバティ、インドラ、ガネーシャってことで、水、木、光って覚えてくればいいね。いきましょう。なんか結構強いらしいね。うん、新ギコ引きスタートでいく。ただこういうガチャはちょっと怖い。うん、いつも通り怖い。やっぱね、この新ガチャ最初シビいからな、なかなか止まらないイメージは。は？マジか、チンコ出ちゃった。あー、違った、ガネーシャが出ちゃったよ。やべえ、ガネーシャのこのピンクのゾウさん可愛いね。進化してないこれ。してねえか。してなかった。まあまあまあ、一体出たけど。え、まあいいや。あ、おまけゾウなくなったのか。うわー、そうだ、なんか物足りない感あると思ったんだよ、画面に。ガネーシャ来た。商売のことなら何でも私に聞きたまえ。素晴らしいね、このおゾウさんは。なるほどね。なんというか、もう完全にこれ描いてる人はこのエッシーさんというかイラストレーターさんは、あの動物が好きなんだね。絶対描いてるのはあれでしょう。この間重心化したケットシー、ケットシーを描いてる人だね。これ目の感じが一緒だもん。動物好きなんだね。こっちは何ですか。マゼラン、スペースデリバリーっていうね、まあ廃彩探偵団集が若干するけども。じゃあ次20連目いきましょう。でも10連目にしてはかなりいいゾウさんだったね。たまにはさ、さらっとパリッと美味しいスコーンしたいよ。確定が来れば必ず新キャラだから。その代わり確定演出は来にくい。これしょうがない。まあまあまあ、ここはちょっと一回爆笑挟んどこう。多分、え、うわー、開いちゃってんな。まあそれはいいとして、これ男か、さすがに。すごい、サラスバティ、女かい。溢れ出て止まらない。あー、溢れ出ちゃってんだ。溢れ出て止まんねんだ。あー、ロックだね、ロックだね。なんか進化の方アニメにこう絡ましてきそうな気がしてならないけども、うん、もう布石バンバン立ってるからね。まあいいや。え、これ最短で30連で終わっちゃうよ。俺そんなラッキーな男なの今日。俺そんなラッキーな男なの。いつも100連して、翌日も100連して、その、はぁ、え、いやいや、まあそう、まあ多分ガネーシャとかだと思う。さすがに出るわけがない。そんな世の中甘くないから。モンストダメじゃいけないから。うん。いい意味でも悪い意味でもモンストは甘くない。ね。あ、イリスだね。やったー、進化だね。進化の方ゲット。マジで？何これ？俺どうしたの？久しぶりになんか引きがいいじゃん。珍しいな。はい、終わり。まあ、とりあえずアイリスも出たし、楽にだけど、サラスバティも進化したし、素晴らしいよ。輪廻の果てまで届け。これが私の音楽よ。うん、サラスバティって音楽の神様なんだ。知らなかった。インドの神様で音楽いるんだね。そんな国だろ。そういう国だっけ。まあいいや、偏見だな今のは。さすがに行くぜ。ストライクショットでいいのかしら。今日いいけど、まあこっからいつも俺が登場するんじゃないか。俺なんとなく分かってる。これはゴミだ。ちなみにおりょう、
おりょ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 、え、爆死なし今のところ。ラック4許容範囲。マジか、俺は久しぶり見たな。ストライクショット次行きましょう。いや、いい、楽しい楽しい。今日のガチャすっごい楽しい。確定が来るのはまず奇跡だから、新ギコ引き見せよう。まあ止まったらもう終わりだからな、行っちゃうと。止まったら終了だからもう。左と右にあるものはドラゴンクエスト11で見たことあるな。まあいいや。マジ嘘、あれそんなことあるよこんな引き。認めないよ俺は。さあ、あと10連で本当の俺を見せてあげるよ。うん、最後の10連で本当の俺を見せてあげる。本気でいくわよ、ストライクショット。認めない、俺がこんなに引きがいいなんてありえない、絶対に。これ夢だろ、夢じゃねえな、行けえな。